意外と油が出なかった。そう、それ油少なめだよ。あ、マジで。あ、なんか見るからに油少なそうですね。ベーコン。生ハム焼いてる。生ハムじゃねえよ。生ハムじゃいいよ。生ベーコン。ハム食べたい。ベーコンです。生ハムサラダの上に乗っけたらいいんじゃない。お、引火した。火事だ。ダメか。火が強すぎたのかね。卵は出して。ほっといてふーちゃんじゃん。こっち側に持ってなさい。ブジュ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 って言って早くして。どこで割ればいいこれ。どっかこの辺、コンコンコン。おお。開けんね、開けんね。ああ、スクランブルエッグだ。混ぜるこれも。いや、そのままでいって。マジっすか。手が。そこで洗いなさい、そこで。水が回しないというの。トイレってやらせてね。それで手汗です。それがいい、それがいい。びっしょりびっしょり。やめて。あそこにタオルあるじゃん。あ、あったタオル。高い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 。バカだね。バカだね。さっきまではいいかったのにね。高いし。バカチン。か。割れたのはふーちゃんが責任持って食べるということです。じゃあこれを父ちゃんが食べるね。なんで割れてるから。そんなんと変わったの。生がいい。こんぐらいがいい。花まわり。あ、割れちゃった。じゃあ。俺のでいい。こんな感じで。めっちゃタバコ吸う。こっちに置いてよ。やりやすい。これを。あっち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 。よし。どうした？おお。美味しいよ。ふーちゃん生ハム食べたいんだったらもう食べる？最初。くるくる。すげえ食いにくそうやね。これを2つに折るんでしょ。なるほど。いろんな味が混ざる。美味しい。なんで？お母さんに食べさせちゃう。せめてマヨネーズください。いいですね。はいよ。卵が潰れた。すげえわ。あ。父ちゃんが面白いことやってる。あはは、面白い。あは